はい、どうも JB です。本日もプロスピ S やっていきたいと思います。はい、というわけで本日の動画なんですが、サムネタイトル見てもらったらわかるように2024シリーズ1注目ガチャちょっとお話ししていこうかなと思っております。2024シリーズ1が、グランドオープンされまして、ここからですね、いろんなガチャが登場してくると思うんですが、2024シリーズ1に登場するガチャについてちょっとねいろいろお話ししていこうかなと思っております。無課金美課金ユーザーならではの目線でどのガチャを引くかっていうところも踏まえながらちょっと、聞いてもらえたらなと思っております。シリーズ1に出てくるガチャなんですが、まあいろいろあるような形ですね。まあ今来てるようなこのグレードアップスカウトとか、バリュースカウト、こういったものはね特別なガチャには含まれませんので、もうそろそろ登場するであろう特別なガチャについてお話ししていこうかなと思っております。一つ目ですね、2024シリーズ1登場予定の、注目ガチャ一つ目は、TS ガチャとなっております。TS ガチャとはタイムスリップの略となっておりまして、このタイムスリップの、ガチャに出てくる対象選手っていうのが、現状現役で、プレーしてる選手であったりとか、各球団において監督であったりコーチ陣、球団関係者の方が過去キャリアハイ時代の成績をもとに、登場するガチャとなっております。今画面に出てるような則本選手、かなり能力としても高い則本選手であったりとか、あとは去年であれば坂本選手とか、あとはもうすでに現役は引退して監督コーチとして球団に所属している方の現役時代の能力で登場するっていうのがタイムスリップガチャとなっております。タイムスリップ第1弾のガチャは例年であれば4月末頃に登場となっております。基本第1弾から第6弾まで登場っていうのが例年の流れかなと思われます。でまあ、タイムスリップ第1弾のガチャにつきましては、購入30連目で S ランクのタイムスリップ選手が1人確定というような結構渋めなガチャになっているのかなと思われます。でそれと同時に来ているイベントでの S ランクの累計契約書っていうのはありますので、まあイベント走って累計契約書だけで欲しい選手を狙うのか、はたまたエナジー使ってガチャでガチャを回して欲しい選手を狙っていくのになるのと、イベントの中でランキングがありますので、そのランキング走って選択契約書を狙っていくっていう3パターンになるのかなと思われます。ただねガチャは30連目での確定分でしか S ランクは確定してないので、かなりね狙いの選手を引くためには運が必要か、もしくは金が必要かのどっちかになってくるのかなと思っております。で2つ目、2024シリーズ1注目ガチャなんですが、エキサイティングプレイヤーガチャとなっております。エキサイティングプレイヤーガチャっていうのが今後、YouTube 上でプロ野球選手同士の、プロスピエースでの対決動画っていうのが上がってくると思います。グランドオープン前の生配信においてプロ野球選手の対決動画っていうのは5月上旬ぐらいのめどに公開されますっていうのがありましたので、その動画に出てくる選手がエキサイティングプレイヤーとして登場するガチャとなっております。でこのエキサイティングプレイヤーガチャは基本現役の選手しか選出されないような形で、通常 S ランク今出てる2024シリーズ1の通常 S ランクの能力に各ステータスプラス1されまして、特能が多分去年と同じであれば熱気、第3特能に熱気がつくような形ですね。これによって、かなり強化される選手めちゃくちゃいる、出てくるような形ですね。逆にエキサイティングで熱気がつくことによって弱体化してしまうっていうようなものも考えられるんですが、基本ステータスも上がってくるのでかなり強い選手かなと思われます。でこれはねもう動画が公開されればそこに出てきた選手はエキサイティング選手として登場が確約されるような形ですので、ガチャが来る前にどんな選手がラインナップされるのかが分かるというようなガチャとなっております。でこのエキサイティングなんですが、例年ガチャの仕様としまして、購入30連目でエキサイティングプレイヤー1人確定で、購入60連目で S ランクの自チームの、エキサイティングプレイヤー確定となっております。ですので最低60連引けば、自分が欲しい選手は、1人は確定で手に入るようなガチャとなっております。エキサイティングプレイヤーのガチャにつきましては、それと同時に来ているイベントでも S ランク契約書の累計報酬がありますので、無料分でも、引けるような形となっております。
で、エキサイティングプレイヤーガチャなんですが、第1弾と第2弾計2回来るような形です。登場時期としましてはだいたい6月上旬ぐらいっていう風に言われてるんですが、今年はねその、対決動画の公開が遅れてますので、もしかしたらこれが後ろ倒しになるんじゃないのかなとも予想ができるような形ですね。でこれはねかなり強い能力で出てくるガチャになっていますし、60連引けば欲しい選手が手に入るガチャとなっておりますので、これはね無課金ユーザーでも引いていいガチャかなと思われます。基本私は毎年ちょっとこのエキサイティングに向けてエナジー貯めてたりしますので、TS のガチャ引くよりかはエキサイティングプレイヤーのガチャを引いた方のがいいかなと思われます。そして3つ目ですね、2024シリーズ1注目ガチャ3つ目なんですが、セレクションガチャとなっております。プロスピセレクションというような形ですので、かなり選ばれた選手たちがラインナップされるような形です。2024シーズンの、現実のプロ野球において、輝かしい成績を残した選手が各球団からピックアップされるようなガチャとなっております。基本このガチャなんですが、購入30連60連90連目は S ランクのセレクション選手が1人確定で、100連目以降につきましては S ランクが出たら、そのセレクションの選手確定というような、セレクション仕様のガチャとなっております。またこれはねミキサーもあると思いますので、ガチャ引いてそれでも狙い出なかったら、セレクトミキサーで狙いの選手を取っていくっていうようなことも可能かなと思われます。セレクションなんですが、普段でしたら第1弾から、第2弾っていうような登場だったんですが、去年はね夏のヒーローっていうのが第3弾として来まして、これがね OB 選手とかもいろいろ入ってたりもしたので、異例のセレクションが去年はあったような形ですね。今年はね第3弾来るのかはちょっとわからない、正直来てみないとわからないっていうような形です。去年そしてこの夏のヒーローの第3弾の方なんですが、購入10連目で S ランクの限界突破コーチがついてるというような神仕様となっておりましたね。まあ今年来てほしいね。これもセレクションなんですが、セレクションガチャと同時期に来てるイベントにつきまして、 S ランクの累計報酬が S ランク契約書の累計報酬がなかったと思われます。ただ第3弾の方はあったかなと思ってます。多分あったっけかな、ちょっと覚えてない。分かってる方はちょっとコメントよろしくお願いいたします。ただね今画面に出てるように山本由伸、セレクションで選ばれた選手も、エキサイティング同様、能力がプラス1されたりとか、強い能力で出てくるような形となっております。前半戦の、成績をもとに再度仮定し直されるような形ですので、プラス1よりさらに多く強化される選手もいたりするような形となっております。今年は誰が選ばれるかというような、ガチャが2024シリーズ1で控えてるっていうような形となっているんですが、そのグランドオープンの直前の、生配信だったように、イチローセレクションがこのどっかに来るんじゃないのかなと思われています。ただイチローセレクション、来ることが発表されてはいるんですが、2024シリーズ1に来るのかシリーズ2に来るのかは、正直まだそこの発表すらもなかったので、シリーズ1でも来ない可能性もなきにしもあらずっていうような形ですね。このイチローセレクションにつきましては来るかどうかがわからないので、今回のこのガチャの紹介からはちょっとね別枠としてご紹介させていただきます。仕様もね正直どういう風に来るのかわからないので、来た時にちゃんと動画としては上げようかなと思っております。今回ガチャ3種類ちょっと上げさせていただいたんですが、無課金ユーザー的優先度で言いましたら、まずはエキサイティングかなと思われます。自分の狙いたい選手とかがガチャ引けば60連引けば確定で手に入りますので、オーダーの強化に直結するかなと思われます。その次にねセレクションかなと思っております。基本 TS のガチャなんですが、ガチャとしては引く必要はないかなと、自分の狙いたい選手が出てくる可能性がまあ低いので、 TS はイベントの累計報酬の S ランク契約書だけでいいかなと個人的には思っております。それでもね出てくるラインナップ見てどうしても引きたい方がいましたら、それだったら、イベントのランキング走って選択契約書取った方のがいいかなと、そっちの方がコスパはいいのかなとも思える形ですね。10連だけ引いて自分の狙いだった S ランク選手とかが出たりする可能性もあるんで、それはね正直何とも言えないところかなと思っております。はい、ということで本日は2024シリーズ1注目ガチャちょっとお話ししてきました。皆さん毎年来てるシリーズ1のガチャにつきまして、このガチャ毎年おすすめだから引いた方がいいとかありましたら、このガチャ期待してるとかありましたら、ぜひともコメントで書いてみてください。本日の動画が良かった、参考になったという方、高評価チャンネル登録ぜひともよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画で会いましょう。バイバイ。